山梨中銀スタジアムからヴァンフォーレ甲府とジェフユナイテッド千葉の一戦をお届けしてまいります。さあゴールデンウィークの連戦で共に勝ち点3が欲しい両チーム、ホームで勝てないヴァンフォーレ、アウェーで勝てないジェフユナイテッド、一体今日の勝ち点はどちらに渡っていくんでしょうか。ここ山梨出身の力士竜電関のキックインセレモニーというのが今日は行われますが、ありがとうございました皆さんに。さあヴァンフォーレ甲府です。フォーメーションをご覧いただきながらスターティングイレブンです。キーパーが川田光平です。ディフェンス小池6試合ぶり、山本秀臣が入り、エデル・リマ2試合ぶりです。2番の湯沢が2試合ぶり、それから新井良平3試合ぶり怪我明けです。14番の田中裕介6試合ぶり、バホス2試合ぶりというところです。ジェフユナイテッド千葉です。こちらもフォーメーションをご覧いただきながら、こちらまだ一応こう予想させていただきました。キーパーロドリゲスに変わっています。鳥海が3試合ぶり、近藤、そして松島が7試合ぶりです。小島修と熊谷アンドリュー、それから町田大和とトリプルボランチになるのではと、それから茶島が今日はワイドじゃないかと。でホルヘサリーナス左、初出場初スタメンです。清武幸喜怪我から戻って5試合ぶり、船山と2トップではないかと。バホスからリンツ、リンツから湯沢、中3枚、湯沢えぐってからクロスを送る、先制バンフォーレ甲府、ジュニオールバホスか、綺麗に決めていきました。湯沢の突破お見事でしたしね、よくかわせましたねバホス。1本目はアーリークロス取った湯沢雅人、今度は深々とえぐってから中央で待つこのジュニオールバホスへドンピシャリのクロスが送られました。このサリーナスしっかり対応はしてたんですけど、早かったですよね一歩が。また湯沢のクロスか、今度はここに新井が上がってきました。新井良平戻した、フリーだ、湯沢ふわっとしたボールをどうだ打てるのか、3枚いました。最後田中裕介でしたが、このもいいボールでしたね。リンス、バホス、田中とニアから待ってましたが、あとはですからこの清武と船山というその2トップというかね、今日は前線の2人をどう引き出すか。さあいいところ、サリーナスクロス、清武が中であったかに見えましたが、いや今2人のねストロングポイント出ましたよね。今の清武どうだったでしょう、見てみましょう。プラスおそらくこれ新井を戻りますので、何を打ち合わせたか、それを伝えるのか、あるいは高野であれば直接という可能性もありますが、ニアサイドは結構空いてますからね、そこに放り込んでも。新井はファーからニアに、そして、いやー変化をつけてきましたが、バホス枠を捉えられませんでした。完全なサインプレーですよね。おっとどうだ、これはバホスに入ったぞ、どうでしょう、キーパーロドリゲスとバホス、ロドリゲスがボールだけに強烈に食らいついていきました。よく飛ばなかったんですよね、最後まで見てましたよね、このロドリゲス。エデル・リマ、ボールが伸びる、マシダ本格好になった、バホスです、中央に田中が来た、バホス、町田をかわす、右足クロスだ。いや、ここから見てるとゴールに吸い込まれそうだね。いいコースを狙った、変化をつけたフィニッシュでしたが、クロスバーに嫌われました。イブスキか、近藤か、いや、耐えてますよ、ボールも。さあ、これでロドリゲスは出てるぞ、森、森、ね、リマと、ね、リンスがいたんでね、そこを使ってもよかったですが、
この後のゴールデンウィークの連戦に向けて、しかしジェフが行くぞ、どうだ、打てるのか、右足、ラインに戻らなかった近藤直也、そこに落ちるかっていうところにね、待ってましたよね近藤が。今時計はアディショナルタイム5分を数えた、レフリーが時計を見た、長いホイッスル、最後ワンプレー近藤直也の同点ゴール、ヴァンフォーレ甲府今シーズン今夜もホームで勝てませんでした。